久しぶりのどんぐり農園でございます。久しぶりやね。うん、随分様変わりしたね。里芋？里芋じゃない。うん、すごいね。だいぶぬくなったけど大きくなった。大きくなった、うん、さつまいも？うん、さつまいも。ああ、そうなんだ。垂直栽培、こう、さっていう方向。ああ、上に鶴を這わせて、うんうん、垂直栽培。そんなんがあるんだ。ある。これがキュウリ。これがキュウリ。これがあの、おお、ちょうどいいぐらい。あんまり大きくなりすぎたらね、またあれ。木が太らんけど、うん。ああ、そうなんだ、うん。早めに切っちゃる。早めに撤収。すぐ大きくなるだろうけんね。はい、お、これが噂の天空かぼちゃですね。天空かぼちゃ。ぼっちゃんかぼちゃ、これ。ぼっちゃんかぼちゃ。お、スイカもあるじゃん。スイカもあろう。天空スイカが。天空で、ちょっと、横の方だって。うん。素晴らしい。あ、スイカとかぼちゃのコラボだね。うん、上に2つなるけど。うまいよ。よ、この重たいもんが落ちるもんだね。重いね。まあ、かぼちゃだけ落ちんで。うん。お、トウモロコシ。うわ、すごいね。部屋になっちゃるじゃん。部屋になっちゃるよ。うん。これは、ひげが黒いのが売れちょるけんね。お前なっちょるね、うん、すごいね。白い分はまだやけん。ああ、うん、ナスもナスもええ感じで。そう、ええ感じよね、うん。まあ今から実ができるナスはこれ今からやね。うん、うん、まあ一番何は萌えだけんね。うん、ああそうなんじゃ。これを収穫。おお、それ大きいですね。これが一番なりやった、うん、これをはは受粉させてからやったん、うん。おお、立派な。ちょっとどうなってるか見てみよう。うん、こういう感じ。どうなっちゃうんだろう。実が入ってるよね。うん。一本出して、うん、あ、あ、びっしり入ってますね。びっしり。はい。ええ感じですね。これは美味しそうだね。いい感じで、いい感じで。うん。ちょっと燃えていきますよ。うん。すごいすごいすごい。燃えていきます。さあ。やります。おお。ひげも。あといいな。すごいね、トウモロコシ。すごいじゃろ。すごいすごい。よっしゃ。よっしゃ。いっぱい取れましたね。取れたよ。第一陣。第一陣。第一陣。たちまちこれだね。一気にこれだけ。そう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 。こうやって。すごいな。このひげが黒くなったら、うん、大人いう感じや。うん、お。お。お。ええー、さそうですね。ええー、ですね。ええですね。最高だ。おいしいですよ、これ。入っちゃいますね。入っちゃいますよ。あ、やっぱり 100% 入っちゃいますね。うん。うん、びっちり。びっちり。うん。ええー、ですよ。ええー、ですね。素晴らしい。ええー、ですよ。ええですね。美味しそうなトウモロコシ。ミニトマト？トマト。あ、黄色のトマト、これ。アイコ。コメリアイコ。なんか上に回ってんだよね。ああ、食われてるカラスに。あ、そりゃ食うわいね。こわな、こわななっちゃったら食うわいね、鳥も。ごちそうじゃが。あ、すごいよ。食うもないでね。いちごゲーっと。ん？スイカになるやろ。ああ、あれがスイカになるの。うん、うん、これはね、花合わせしたらこうやって、うん、これはスイカ2、3日したら大きくなってる。あ、そうな。うん、これがナチュラルけど。なるほどね。自分が成功したら大きくなるけどね。うん、ここにも。おお、ほんまになるよね。ここにある。
やりますよ。こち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 って。そうやってやってあげるんや。うん。こうやったら大きくなる。へえ。このかぼちゃも全部よ。うん。あ、かぼちゃも。花合わせしたら。あ、そうなんだね。ちょっと待ってみよう。ラッキョウ。ラッキョウこうなっちゃうよ。ラッキョウ酢につければええんかね。そうそうそう。皮むいで。わあ、ええね。ようけなっちゃるじゃん。そうよ。これ持って帰りさえ、ね。うん。うん。おう。気が変わりようるけど。めっちゃなっちゃるじゃん。おうよ。とりあえずこんだけで。うん。わらべさん、こんだけだい。ラッキョウゲットすごい。素晴らしい。これはいいだろう、間違いない。それは間違いないでしょう。間違いないだろう、うん、間違いないだろう。ふう、立派です、ね、立派なこれをかぼちゃ、さらに収穫増えました。らっきょうとかぼちゃ、暑い暑いね、うん、もうほんまこれ倒れんように注意せんじゃ畑仕事も、うん、もう、うん、これ長芋、長芋。あ、鶴がめっちゃすごいじゃん。うん。で、あれ、大葉がろう。あ、うまいよ。刺身用の。刺身用の大葉が。うん。なるよ、なるよ。なるよるじゃん。こっちの成長が素晴らしいね。ごぼうが、失敗。失敗ですか。土が少ないよ。少ないけど、暑いんだろ。ああ、そうか、うん。深いとこ潜る分じゃろうけんね、本来は。そうそうそう、土がぬくいけん。